はいどうも、チャンネル今でメインパーソナリティ自称亀ちゃんです。はい、始まりました。そして今回サポートしてくれるのはこいつらだ。関西ルチャーガールズのゆいです。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、そして関西ルチャーガールズの滝川メグです。私はですね、2013DGRQ としても LS クイーンの方でやらせていただいてるんですけども、12月1日に LS クイーン最後のお仕事である DGRQ 撮影会が名古屋の方であります。ぜひお越しください。名古屋行きます。ぜひ来てくださいね。はい。言いましたよ今。はい、それでは本日のミッションは、体内時計ということで1分間、自分の中で数えてもらいます。もちろん罰ゲームも用意してございます。罰ゲームなんだろうな。なんですかね。わかんない。わかんない。怖い。キャ頑張るラ定まってなかっでもガチガチに固まってますよ。た。固まってるんですか、はいこれ。喋ったらやばいっすね。喋ってもらっていいですか、てっちゃんさん。喋ってもらっていいですか。わからんくなる。僕めっちゃ不利なんですけど。もうめっちゃずれてる。そろそろかな。どうかな。まだかな。はい、ということで罰ゲームはい入れてもらいます。はい、やっちゃいます。3、2、1、はい、出ちゃう。待って、痛かった。なんか釜燃えてますけど大丈夫ですか？燃えてます。髪燃えてません？大丈夫です。大丈夫。はい、ということで今回は亀ちゃんの勝ちでした。はい、ということで罰ゲーム食らってどうでしたか？ちょっとね、悔しいんで今日から毎日体内時計に課金しましょう。します。はい、リベンジするんでお願いします。待ってないぞ。もう見た目のことは言わなくていい、大丈夫それ。あ、これはもう似合う。あ、似合うよ。気に入ってます。すごいですすごいです。ということで、また次回のチャンネルまでよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。またね。来てね。もうめっちゃずれてる。そろそろかな。クイーンの方でやらせていただいてるんですけども、12月1日に LS クイーン最後のお仕事である DGRQ 撮影会が名古屋の方であります。ぜひお越しください。名古屋行きます。ぜひ来てくださいね。はい。言いましたよ今。はい、それでは本日のミッションは、体内時計ということで1分間、自分の中で数えてもらいます。もちろん罰ゲームも用意してございます。はいどうも、チャンネル今でメインパーソナリティ自称亀ちゃんです。はい、始まりました。そして今回サポートしてくれるのはこいつらだ。関西ルチャーガールズのゆいです。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、そして関西ルチャーガールズの滝川メグです。私はですね、2013DGRQ としても LS まだかな。はい、ということで罰ゲーム入れてもはい、らいます。はい、やっちゃいます。3、2、1、はい、出ちゃう。待って、痛かった。なんか釜燃えてますけど大丈夫ですか？燃えてます。髪燃えてます。罰ゲーム
なんだろうな。なんですかね。わかんない。わかんない怖い頑張る。キャラ定まってなかっいやもうガチガチに固まってますよ。た。固まってるんですか、こはいれ。喋ったらやばいですね。喋ってもらっていいですか、てっちゃんさん。喋ってもらっわていいですか。からんくなる僕めっちゃ不利なんですけど。